はい、ヨシです。ですね、今回はあの FDS スティックですね、そちらの方の動作確認してみたいと思う。 FDS スティックの動作確認じゃないですね、あの前回修理、したやつですね。2基板のこちらのディスクシステムなんですけども、こちらですね、あの対策されてない個体なんですね。あのディスクシステムって、基板番号は1から5まであって、さらにですね、1から3が前期型で、4、5が後期型って分かれてるんですけども、1から3っていうのはコピー対策がされてない個体があるんですよね、前期型の方は。で、4、5はほぼほぼもうコピー対策されてるんじゃないかというらしいですね。で、ネットの情報を集めた情報ですと、一応そんな感じです。で、1基板っていうのは、あの全部、吸い出しと書き換えができます。あのコピー対策何もされてないんですよね。なんで、この FDS スティックっていうのを使うと、吸い出しと書き換えができるんですけども、そちらが完全にできます。で、1基板っていうのは結構個体が少ないみたいですよね。で、2基板っていうのが、ここから対策がされてるんですよ。あのコピー対策がされてて、コピー対策されてないやつと、されてるやつがあるんですよね。で、3基板の方はコピー対策されてるやつが多いみたいなんですけども、もしかしたらコピー対策されてないのがあるのかもみたいな感じの、ネットの情報なんですかね。ちょっと定かではないので、あのもうあるものを探して、それで検証するしかないので、そちらの方がですね、あの任天堂さんの方から内部資料が出るわけでもないので、あるものでちょっと確認して、それを、こう紹介するみたいな感じでしかできないんですよね。で、3の方はもしかしたらロット数によっては、あれ対策されてない、されてないとかっていうのは、2基板のやつもしかしたら境界上で、もしかしたらちょっとそこら辺があるのかもしれないんですけど、3基板で多分もう対策されてるんじゃないですかね。2基板からされてるっていう感じなので、対策されてないやつっていうのは存在するのかなっていう感じなんですけども、まああれですよね、数学でいうと機能法的ですよね。もう経験則で見るしかないので、まあちょっとそこら辺がちょっとあれなんで、あのもどかしい感じなんですけども、まああれですね、とりあえず2基板でこれは対策されてないです。で、そちらの方ですね、対策されてないっていうのをちょっとあの確認する方法をちょっと簡単に説明したいと思います。あれ結構あれですよね、あの僕みたいに吸い出して、まあ実機で遊んだりとか、レトロフリークで遊んだりとかする方もいらっしゃるかと思うんですけども、自分はあのエミュキー全然持ってなくて、これ RK2020 ってやつしか持ってないんですよね。で、こういったので吸い出ししたゲームを遊ぶっていう時にですね、自分で吸い出さないと違法行為になってしまうんですよ。で、多分あのもうあの吸い出して、こういった RK2020 以降のやつ、今 RG の35いくつとかですよね、最新のやつとかあると思うんですけど、まあ、あの若い頃は、著作権とかちょっとよく分かってないとかっていうのあると思うんですけど、多分あの昔を思ってやる人たちっていうのはやっぱりそこそこの年齢いってて、まあ、法令遵守をしなくちゃいけないっていうのは義務感でされてるかと思うので、きちんと持ってるソフトで吸い出しして遊ぶって方があの大半だと思うんですよね。っていうのも Amazon の、販売のページ見てもですね、これの使い方が一切出てないんですよ。で、買っても何も紹介がないので、ちょっとこちらの方ですね、軽く紹介したいかなと思います。まあちょっとあまり長くなるとあれなんで、細かいこちらの FDS スティックの方はですね、前に動画で上げてるので、そちらのリンクの方をちょっと貼っておきますので、吸い出し と、書き出し、書き換えじゃない、あの書き出しじゃない、書き換えですね、吸い出しと書き換え、あとは PC 上からデータをこれを使って、このディスクシステムなしで起動する方法もあるので、まあ、そちらの方もちょっと動画、以前に上げてるので、そちらのリンクを貼っておきます。今日は吸い出しと書き換えですね、そちらの方の、こちらのあくまで、動作確認ということで、そちらの方もちょっと軽く説明含めてしたいかなと思っております。
はい、ではですね、基板2のやつですね、そちらの方の、あの判別方法、コピーガードされてないやつの判別方法ですね。ね、これが基板番号が2番ですね。で、これの、ドライブの方から見ましょうか、最初に。ちょっともう、あの早め、あの先に。分解してるんですけど、これドライブだけ、コネクタ外すと独立するんですけども、ここ3箇所ネジ外すとここがパカッと開きます。でここ4箇所ネジあるんですけど、それを外すとこの基板の、チップの型番が見ることができます。これですね、ここをちょっとなってるんですけど、これラジペンチで緩めて、ちょっと自由に効くように、自由が効くように開けてあげるとチップの番号ができる、見れるんですよね。でここのチップが、7201って見えますかね、 FD7201P、 これが未対策の、コピー対策がされてないやつですね、そちらになりますんで、これをまず見ていただいて、で次にですね、こちらですね、2基板のこちらの方をスポットに行きますと、こちら見ていただくと分かるんですが、追加の基板が何も施されてないんですよ。なんでこれ真っさらの基板なので、これで対策されてないっていうのを判別できますね。一応2箇所、確認していただければ、コピー対策されてない、2基板の、ものになります。でこちらの方ですね、今日は、吸い出しとあと書き換えの方ですね、できるかちょっと確認してみたいと思います。それではですね、こちらガールホースって方なんですけども、これ実はですね、A 面がベースボール入ってて、B 面のがスーパーマリオ2が入ってるんですね。ちょっとアベコベに入っちゃってるんですけども、これに、A 面がバレーボールのやつと、B 面がゴルフのやつですね、同じように A 面にバレーボール、こちらはですね、A 面バレーボール、B 面ゴルフに、全部ですね、この状態をこっち側のディスクに移したいと思います。じゃあ、とりあえずですね、ちょっと動作確認してですね、ガールホースの中にベースボールが入っているというのをちょっと確認したいと思います。ベースボールと B 面がスーパーマリオ2ですね。こんな感じですね。じゃあ次 B 面の方ですね、スーパーマリオ2が入ってるはずです。はい、こんな感じですね。じゃあ次ですね、こちらの方にもベースボール、あ、バレーボールとゴルフがちゃんと入ってるってのをちょっと確認したいと思います。はい、バレーボールちゃんと入ってますね。で B 面がゴルフのはずです。はい、OK ですね。じゃあこれを、吸い出しして、とりあえずバレーボールゴルフ吸い出しして、それをこっちのガールフォースの方にですね、 A 面 B 面書き換えたいと思います。で一応セッティングの前にちょっと軽く説明なんですけども、これはディスクシステムの、ラムアダプターの形状のやつをこんな感じで挿すやつですね。 FD スティック、こっちは USB なのでそのままパソコンに挿せます。でこれを、ラムアダプターの方にですね、もう片っぽの方差し込んで、ちょっと動作させますね。でこちらの、スティックは5000円以内ぐらいですかね、 Amazon とかで売ってるかと思います。この、ラムアダプター、ラムダアダプターのアダプター、コードはですね、ヤフオクですとか、あとはメルカリとかでも売ってますかね、そちらの方3000円ぐらいから売ってるかと思うんで、探して買ってもらえればなと思います。じゃあこれちょっと接続します。接続しましたら FDS スティックのアプリがありますので、クリックします。こちらの方は詳しいリンク貼っておきますので、吸い出しと書き出しですね、
詳しいことを知りたい方はそちらの、ビデオ、動画を見てもらえればなと思います。これで、フラッシュディスク PC ロードっていうのなんですけど、ディスクの方をクリックします。でこれで、吸い出しします。まずディスクですね、読みたいディスクを入れていただいて、今バレーボール入れましたね。でこれでリードディスク、こちらの方ですね、クリックしますと読み込みします。でこれでバレーボールはとりあえず V って入れてもいきましょうか。これで吸い出しスタートしましたね。これで OK ですね。で A 面だけなので、これでドーンで OK ですね。で B 面もあるやつはリードネクストやっていただいて、終わったらドーンですね。これは A 面だけなのでドーンで OK です。じゃあ次ですね、ゴルフいきます。でこれで同じくリードディスクで G、 これ G にしときましょうかね、ゴルフなんで。じゃあ G で、同じくリードディスク、これで OK ですね。で終わりましたので A 面だけですのでドーン、これで吸い出しは終了です。じゃあ次ですね、肝心の、こちらのガールフォースですね、こちらの方にですね、書き換え、とりあえず A 面の方にバレーボール入れたいと思います。でここのディスクのタブのところで、こちらのライトディスクっていうのがあるので、こちらクリックしていただいて、A 面に VFD、先ほどのバレーボールですね、これを開くやります。でこれでサイド A で書き換えスタートですね。はい、終わりました。じゃあ次、サイド B 行きます。サイド B ですね、これでライトディスクで先ほど入れた G.FDS で、開くです。これでゴルフが書き換えします。これで終了ですね。じゃあこれちょっとセッティングして動作確認します。はい、それではセッティングしましたので、先ほどの A 面がバレーボール、 B 面が、ゴルフのやつですね、こちらのガールフォースの方にコピーしました。で A 面がガールフォース、 B 面が、ゴルフになってるはずです。じゃあ A 面の方からスタートします。はい、OK ですね。もともとベースボールだったのがバレーボールに変わってます。じゃあ次ですね、B 面の方も確認します。B 面、スーパーマリオ2だったのがゴルフになってます。こんな感じで OK ですね。ちゃんとゲームの方もですね、できますね。はい、一応今日はですね、こんな感じで、ディスクシステムですね、こんな感じで一応今のところ自分の中では分けてるんですけども、1未対策コピーガードにコピーに対して、吸い出しに対して未対策のやつ書き換えとかですね、コピー未対策品のやつ、1基盤のやつは、両方できるみたいな感じですね。で2基盤っていうのはコピー対策品と未対策品のやつが存在するみたいなんですけども、今日のやつは未対策品で両方吸い出しと書き換えできました。
で、コピー対策品に関してはちょっとわからないですね、審議のことが。これは、どうなんですかね、吸い出しはできるんだけども書き換えはできないとか、なんかちょっとそんなのがもしかしたらあるかもしれないですね。で、3番、基板のですね、ナンバーが3のやつですね。これはなんかコピー対策品と未対策品があるような噂があるんですけど、それちょっと確認しないですね。今後ちょっと、出てきたらちょっと確認してみたいと思います。一応こんな感じでちょっと、早見表じゃないですけど、わかりやすい、ちょっとまあごちゃごちゃしちゃってるんですけど、もうちょっと作ってみました。で、一応ですね、1の、基板1のものはですね、まあ未対策品なので、吸い出しと書き出し、これは、結構前の動画で検証してます。で、2基板のやつは今回確認したんですけど、未対策の基板のものは吸い出し書き出し OK でした。で、コピー対策品のものはまだ未確認ですね。で、3基板のものは、これ両方ともちょっと手持ちがないので、ちょっとまだ未確認ですね。で、多分もしかしたら持ってるのかもしれないですけど、まだちょっと開けてない可能性が可能性があるじゃないですか。開けてないものが何個もあるので、ちょっとまあ開け次第ちょっと確認してみたいと思います。で、4号ですね、こちらコピー対策品だとは思うんですよね、全部。で、これちょっと一応ハテナにしておきましょうか。多分全部、コピー対策品だとは思うんですけども、まあこちらの方ですね、5基板の方だけちょっと吸い出し確認したんですけども、吸い出しできました、これ、ただもしかしたらプロテクトの関係で、ソフトができるものとできないものとかもしかしたらあるのかもしれないんですけども、まあ今回みたいな2基板みたいな吸い出しが、一応できましたので、これあれですね、もしかしたらまあ、確認全部してないんですけれども、吸い出しに関しては、全部の基板でできる可能性が非常に高いかなっていう感じですね。で、ネットの情報を見ると、まあ、全部できるような感じなんですけど、まだちょっと自分検証してないので、一応まあハテナハテナにしといて、まあ、順次どんどん増えていったら、情報が集まってくるみたいな感じにしておこうかなと思います。はい、一応今日はこんな感じで、ディスクシステムのですね、2基板のやつの、検証をしてみました。まあ、未対策品なので、きちんと、できるかなって感じですね。一応こちらの方ですね、自分の持ってる、ディスクカードに関して、するっていうのは、なんですかね、権利として認められてる内容ですので、持ってないやつですとか借りたやつですとか、そういったのをですね、こういった感じでやるのはですね、ぜひやめていただきたいという感じですね。著作権関係をきちんと守って、個人の、趣味の範囲で、認められている範囲でやることという形はちょっと厳守していただきたいかなと思います。こんな感じで、今回は、ディスクシステム、やさせていただきました。これちょっと続いちゃってるので、ディスクシステムしかやらないチャンネルだなと思われちゃうとあれなんですけども、ゲーム関係全般やってます。基本的には、購入品紹介ですね。ジャンク品を、ハードオフとかメルカリ、ヤフオクで買ってるので、そちらの紹介してるんですけども、まあ、ジャンク品なので、壊れてたりとかメンテナンスですとか、必要なものが、壊れてたりとか、メンテナンスが必要だったりとか、あと清掃が必要だったりするものをですね、分解清掃、あとはメンテナンス、これなんかは壊れてたんですけども、壊れてるものを、修理とか、チャンネルの方でしております。こんな感じのチャンネルなんですけれども、今回ちょっとディスクシステムは続いてるゲームいろんなものやってます。最近のプレステ4ですとかプレステ3ですとか、古ければファミコンとかゲームボーイとかもいろいろやってますんで、こんな感じのチャンネルなんですけども、チャンネル登録、グッドボタン、あとはアドバイスですとかコメント欄の方にですね、助言とか入れていただきますと非常に助かります。で、感想だけでも入れていただくだけでも非常にですね、励みになりますんで、ぜひよろしくお願いいたします。また頑張って動画作りますんで見に来てください。ではまた。